シュいる？脱走した？あ、それをご覧ください。あ、本当だ。あ、ベリーが脱走する。出てきた。だそうだ。ベリー危ないよ。下手くそか。マフィンちゃん。マフィンちゃんがいるよ。
今どこに入れてんだっけ。うんすぐに入ってる。お腹空いてるから。本当は人参とか入れればもっと彩りいいんだけど。いやでも薄いね。ネギから熱そう。本当は同時進行でラーメン茹でてってもいいんだけど、うん。もう少し食べてから。美味しい？うん。結構これ濃い味って書いてた。濃い？うん。あ、いただきます。それうまい。温まるね。うまい。うんちかな。この時々水が出てくるのすごい怖いんだけど。うん。ハッピードラッグも使えるよ。と。このとこ行きたいなら行けばいいでしょうよ。